誰でもいいや、誰でもいいから誰かいないか。声ではないが睨む線がスカスとあると思えた。これでおさらば、序盤からさらば、夜がほどけた好奇心だっていうステー線の向こう側へと全然興味ないって情報が舞い込めば想像通りだったといえばそうになるが大敗的だった。コーヒーの泡をこぼしたそんな毎日だった僕の前に現れた君はどうしたって住めないままだ。ひっぴりなこの街のさがにどうやって家を大事なんだ全部聞こえだけはいいけれど向こう側から突如現れて気づけば連れて行かれてしまいそうな僕ら手放すことに怯えて君は今日もステイ君は今日もステイあなた方にはお世話になった覚えはないが何かと言いたいそんな顔していますが目に映るものがここにあるもの全てが偽物でした。情にかけたって棒に振ったって今に始まるせいぜい舌を噛んでそこで黙っていれば想定通りだったといえばそうになるが感傷的だった君らしくはないがそんな表情が一瞬僕の目には美しく映ってましたずっとどこかであなたに憧れその度自分を失いかけていました。今日もステイ君は今日もステイ君は今日もステイ